はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロ2016ペナントレースやっていきたいと思います。現在2017年の9月に入りましたので、まあ日程的に、今回でレギュラーシーズンは終わらせようかなと思います。で、今の状況が借金74、6連敗中、77ゲーム差か、1年目って何ゲーム差まで行ったんだっけ、結局90ゲーム差とかだったんだっけ。まあ、それに比べれば、まあ、投手陣がね、成長してきて、でさらに留学生が帰ってきたので、まあ、来シーズンはもうちょっといけると思います。じゃあまずは9月に入ったので練習強化アイテムを使いましょう。まだ効いてるかな。あ、まだ効いてますねいつくらいだっけ、なんか9月の5日くらいかな。まあ出番プレイでじゃあ今日はやりましょう。ヤフオクドーム、そうか、赤木くんがノリノリで、炎上王もノリノリ、先発柳瀬くんがちょっと普通だけど、大体ねみんなやる気がなさすぎるんだよね投手陣。太田くんやる気はあるけどスタミナがな切れてるからな。そうだね、そうすると柳瀬くんに託しますか。で、あとそうですね、また野球留学生を2人決めないといけないんで、まあ、そこも悩みどころですね。まあ、またピッチャー1人、野手から1人選抜したいんですけど、まあ、ピッチャーはね球速、スタミナ、コントロール、まあ、どれが上がってくれてもいいんですけれども、例えば野手でファーストを送り込んで肩守備が上がるとちょっとショックですからね。なるべくだったら、まあ、全て上がってくれてもいいようなポジションがいいですね。まあ、外野とか、まあ、外野はこの前確か送り込んだので松潤を、走力 B になってるしね早速やってくれてるな。だからここで英国紳士とか送り込んで、まあ、パワーとか、守備とかが上がってもしょうがないんで、まあ、できればそうですね、ショートとか、まあ、そこら辺のポジションを送り込みたいなとは思ってます。ここでね追加点が取れればめちゃくちゃでかいんだけど、投手は違う、やる気が全くないからな今のうちに。うーん、走れないか。おお、なかなかいい肩をしてますね。で、チャンスに弱いカリンちゃんと。お、これは、ああ振っちゃったか、今のボール球でしょう。第3球を投げた、危ない球。まあでも実際にね打席に立つと球速とかだって157キロ出るからね、ストレートで。それを一瞬の判断で振ったり振らなかったりって、それはまあ自分には無理だな上げてしまったか、ポテリにもならないよな。まあしょうがない、とりあえず1対0、このまま柳瀬君が踏ん張ってくれて、さらに、そうか今3回だから、まあせっかくノリノリの赤木君が出てるんで見ますか。違う、千賀か確かこの投手千賀ですよね。追い込んでから第4球を投げました、打ちました。お、これでも、ああ結構上がったな。これでワンアウト、ランナーはありません。で、これを6回にして、でちょっと投手の状態を見たいからプレーにして即止める。パワフル同点のピンチです。同点のピンチになってるし、手堅く送ってくるね。これはファースト、さてここを抑えられるかどうか。高めのスプリットか、どうなの高めの落ちる変化球って。なんかあんまりいい感じはしないですけどね、やっぱり基本は投球は低めですよねってダイヤのエースでも言ってたから。ダイヤのエース、キャッチャーみゆきくんじゃないですか。みゆきくんのあの采配とか全く分かんないっす。あ、そうなんだみたいな結局追いつかれちゃったし。でやっぱ釣り球はなんかやっぱ高めに集めてますよね、ボールの高めみたいな。あれどうすんだっけ、出番設定か。これを9回まで持っていってプレイと。野球漫画とか書く人ってそこら辺の知識も必要ですよね、その投球術とか、どこに投げてバッターが右だったらどうだとか、左だったらどうだとか、そういうのってやっぱり
全く知らない人でも書こうと思った時勉強するのかな。カウントは2ボール謎ですね。さあ投球は5球目、146キロ、直球、空振り三振、やられたか。三塁にランパワフル勝ち越しのチャンス。さてさて、なかなかいいチャンスはね作ってるんだけどね。炎上王は足が G か。次の投球、あ、これいいんじゃん。どう、よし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 、繋いだね。さあここは犠牲フライでもいいけど、別に監督プレーじゃないんでそういうのができないけど、来た松潤、初球打ち、おー、いい守備してるわ。これで2アウト、すげえ。ここは守備に阻まれたな完全に。さあそして来たよ来たよ、ほんといいとこで来るよね英国紳士、うちのスーパースターだからな。危ない球、おっとちょっとピッチャービビってるよ。投球は3球目、投げた、おいけ、あれね振れば絶対いった、遠国紳士のパワーなら。投げました、あちょっと上、あーやっぱりな。これは守備入らない、2塁アウト、3アウトチェンジ、確実に抑えてきたねショート。打ってこの1回ちょっと溜めたところがなかなかいいですね。そしてそして逆転されてる、頼むぞレインボー2、もうなぜか能力落ち目になってるレインボー2。カウント1ボール1ストライク、第3球を投げました、いけ、あー惜しい惜しい惜しい、タイミングさえ合ってればな、あれもな、いったんだけどな。え、いいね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 、これは3塁、3塁の足はめちゃくちゃ遅い気がするんだけど誰おおいいねいいね。さあそして炎上、大きな声援が届いています、惜しい惜しい惜しい、ここで勝ち越しを決められればめちゃくちゃでかいんだけどね。早くも追い込まれています、一気に追い込まれたね、外れた、うん、ボール、カウントは、やっぱり追い込んだ後は一球外すよね。投げました、打ちました、いいね、ヒット、 OK OK OK、 さあワンアウトの満塁、これはね絶対1点欲しいね。来たよノリノリの赤木くん、パワフル一打、勝ち越しのチャンス。いやこういう時ピッチャーはな本当嫌でしょうね。直球決まってストライク、俺もね心臓とかあんまり強くない方なんでいいねいいねいいね、センター前クリーンヒット、よしよしよし、続くね、まあ、とりあえず勝ち越しをしてくれたのでそのまま9回に行っちゃいますか。あれ、そっか、一旦これにして OK してプレイして、あ、そうか、チャンスだからか、チャンスをしないといけないんだ。で、9回にして、ちょっともう9回まで飛んじゃいましょう。頼むぞ、おー、よし。いよいよ9回に入ります。さあ、そして9回は、どちらかというと、ピッチャーの方が見たいから、これで、高速 J。ほっ、ほっ、あ、ちょっと待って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 、ちょっと1回連打しちゃった。なんで、なんで毎回塁に出てんだ。え、恐怖の核弾頭、近所、お前がうちの守護神なんだ、頼むぞ、ホークが2しかないけど、ノリノリでめっちゃ落ちるな、よし、これは、1個ずついけ、あー、怖い怖い怖い、ほんと怖えな、あれでフィルダースチョイスになったら最悪だったからな、うわー、柳田、さすがだな、悠々セーフ、悲しすぎる、フリッカーもな、1本あるからな。153キロの全力ストレート、普通のストレートでした、牽制したから、いけ、お前はストレートで押すんだ、自信を持ってストレートを投げ込んだダメだった、1点返されたら2塁まで行かれるか、最後の踏ん張りが効かないね。ワンアウトランナー2塁、じゃあちょっと、うおーさよなら負けかよ今宮、あ、今宮ってあれですよね、ショートですよね、今日めっちゃ活躍したな。いやー、さよなら逆転負けを食らってしまったか。金城2勝5敗8セーブ、いやー、でもなかなかいい試合ではありましたね。根っこくんが上がって、9月5日くらいになったらちょっと
練習強化をもう一回使いますか。おお、かりんちゃんも、かりんちゃんも年齢設定高めにしちゃったのかな。多分これ年齢設定高めにした人はもう能力下がっていく一方っすよね。宮内くんの調子が、よろしくないね。気候がいけるな。よし、頼んだ。おお、負けたか。2対0。点数的には悪くない。ちょっと打線が、おお、いいね。英国紳士降格打法になりました。こっからまたさらにホームランが量産できるぞ。多少振り遅れても打球速度が落ちないってことでしょ。いや、それはいいね。じゃあ練習設定で、野手、英国紳士をどうしようかね。そうと、やっぱミートか。ミートを上げていきましょう、さらに打てるように。で、コーチ練習をじゃあどうしようかな。なるべく打撃力の高い、そうか、矢部海もパワーは高いのか。そうだね、かりんちゃん結構やってくれるんで、かりんちゃんに降格打法。あれね、これレインボー2のパワーヒッター練習って意味がわからん。もうなんだ、お前コーチに転属するのか。パワーヒッター覚えさせよう。かりんちゃんパワーヒッター覚えてないよね。覚えてない。まずはなんかよくわかんないけどレインボー2のパワーヒッター練習にして、で、あと降格打法とコーチ弾道っていうのもありましたね。松潤か、あ、弾道アップになったのか。じゃ松潤をコーチ弾道アップの方がなんとなくすごそう。あれ、メーターがでも溜まってねえな。どっちがいいんだ。なんかすげえ悩むな。まあいいや、とりあえず普通に弾道アップにしとくか。もう一人ちょっと弾道上げますか。じゃあこれとか野手全員で見ましょう。英国紳士はもう4だしね。そうか、山田くん、山田くんをコーチ弾道アップにして、あとは降格打法だよな。何気に打ってくれそうな人いつも出て、やーべかい、やーべかい、ちょっと降格打法覚えさせますか。で、西田くんって、あー、なるほどね、盗塁いいか。ってことは、盗塁アップをつけよう。よし、これで、バッチリだ。ちょっと9月4だけど、使おう。あ、OK、いけるね。よし。これ30日だからね、多分。書いてある通りに読むと。1ヶ月31日あると、多分ずれちゃいますよね。かりんちゃん、や、下がってるな。これちょっと厳しいね。あー、ちょっと調子を見んの忘れた。うさぎちゃん0勝7敗って悲しいな。おお、また9回裏で1点取られてる。松潤が1号打ってますね。さすがだな、メリーよ9号と。今日呼吸が D になった。呼吸は D やればいいかな。ちょっとまた練習設定を見て、野手の今日君、どこだ、いた。あ、守備練習になってんのか。なるほどね。総合守備やると全部か。あー、まあこのまま守備力は上げたいんで、じゃあこのままの練習でいきましょう。今日は太田くん、どうしようかな。ここら辺も宮内くんが調子もいい感じだし、スタミナも溜まりきってて、コントロール B、 スタミナ A ってやっぱいいよな。見た目がすごいいいよね。ちょっとうちのエースピッチャーになってもらいたいものだけど。なってもらいたいものだけど、あー、でも1点か。まあどこでリリーフ陣に変わったか分かんないですけど、1失点、やっぱいいね。ここは打線の援護がなかったな。ヒットが2本ですからね。マー君も呼吸が上がったけど、多分まだ守備鍛えてるんだろうな。キコちょっとやる気がないから、いっそっちを出しますか。
イソッチもな、ちょっと変化球マジで覚えてもらいたい。次のキャンプは大事にいきましょう。帝国紳士41号とかあ、金城また打たれてんな。10回、さよなら負けか。ちょっとここ一番で踏ん張れないね。結構呼吸が上がりますね、みんな。まあ柳瀬君はこのまま先発で大丈夫でしょう。7対2か、今回結構取られたね。1回でもう3失点したのか。やっぱカリンちゃんも打ちますね、19号。柳瀬のスタミナが上がって、ローズまた補給が上がってるな。 C か、だいぶいいね。スキップで、吉田くん、吉田くんどうだろうね。やっぱりなるべく調子のいいやつを起用していくと。おお、太田くん3勝11敗炎上王12号。てかさ9回裏の5点って何どういうこと凄まじいな、大爆発したんだろうなめっちゃそりゃファン増えるよなこれ9回裏でさ2対0だったのがさ、いきなり5点だよ最後ホームラン決めたってことか。そりゃ熱い試合だよな。あれこれがねちょっと厄介だよね。あー、カレンちゃんパワーが下がるね。機材はちょっとすぐ補強しましょう。宮内くんちょっと調子がよろしくない。吉田くんがいけるな、頼んだぞ。吉田くん負けたか。めっちゃ本塁打打たれてんな。6対5、接戦ではあるねやっぱり。おっとっと、突き指しちゃったか。まあ、突き指とかはね能力下がるわけじゃないと思うんで。そうだよね、下がってないよね。ローズの守備力が C になったんで、まあ、C あれば十分でしょう。ローズって今何練習してたの。ローズ、あー守備練になってますね。じゃあこっからまずやっぱりミートかね。いや打撃練習でいくか。よし、これでミートとパワーを上げていきましょう。ミートの方が矢印が大きくなってましたね。あ、そうそうそう、なんか練習でね、なんかもうこれは上がりませんよみたいなのを言ってたんですよね。なんだっけな、忘れちゃったコメントで教えてくれたんだけど、確かね変化球だった気がするんだよな。フォークかななんかもう下矢印が、練習の効果で下矢印がないんでこれ以上上がりませんよって言ってたような気がする。ってことはもう5から上がらないんで、スネ君はじゃあちょっとスタミナをつけてもらうか。まあ、D くらいまでには持っていきましょう。でイソッチの一発削除はまだもうちょっと時間がかかりそうですね。タイピンも結構時間かかるねやっぱり。で負け担当は死んでるからちょっとすいませんと。よし OK、 なんか見れた気がするんだよね。怪我治療中。ああ怪我情報はこれだけか。中川くんの肩が上がって、突き指から治りましたと。タッキーリも調子はいいんで出していきましょうめちゃくちゃ続いた。結局あれか、同点に終わったか。珍しいね、炎上王とメリーオが打ってますね。で曽根くんが打撲か。お、結構上がってるね。ミート G とかって結構きついよな。サクセスやっててやっぱりね、 E は欲しいですね、能力的に。その全てにおいてやっぱね、パワー F とかになるとホームラン持ってくのめちゃくちゃ辛いですからね。まあ、パワー F だったらやっぱね弾道3以上は欲しいっていうか、パワーヒッター欲しいっていうような感じですよねあ、そうか、ソネ君、あ、そうか、ソネ君は2日だからまあ大丈夫か。そうですね、ちょっと
これといった人がいないので、このまま機構に投げてもらえますか。野手とか全然見てないけど炎上王と赤木くんがもう常にねノリノリだからね。ノリノリってめちゃくちゃ長いっすよね。また同点か。まあ赤木くんが打ってくれて1対1か。すげえ投げ合いだったんだな。あ、ノリノリじゃなくなっちゃった初回先頭打者、え、そのまま点取れなかったんだ。さて投手で、そうですね、このまま柳瀬くんに任せましょう。10敗目か。炎上王が14号、2対3ね。うん、ほんといい試合だな。40人のファンが減っちゃったけど、ファンってどうやって集計してんだろう40人のファンが減ったってさ、私たちファンやめますって言ったのかな申告制なのかな、ファンは。あれ、今何がシーンになったっけ。そういえば全然見てなかったな。何かがシーンになったけど、誰の何がシーンになったのかとかちょっと分かんないから、このままいきます。ケイト、まあ後でね、一応動画を見返せば分かると言えば分かるんで。吉田君、うわ、これはあれか、サクセスチームか、絶対勝てないよやっぱりな。炎上その中でも頑張ってくれたな。あー、しまったしまった、連打して飛ばしてしまったさらに2戦目、宮内くん絶好調だけどね、向こうもすげえ調子だな絶対無理でしょこれ。佐久間くんが DH ってすげえオーダーだな立川か、立川もねいいピッチャーだからね。カリンちゃんが20号打ってくれて、矢部くんに打たれたか最後でも。4点2回取って、2回に4点取って、でまあそのまま行ったんだけど9回で、踏ん張れなかったか、どうしてもな。お、聞いた中ノリノリになった満塁本塁で打ったんだ。ランタくん球速が上がりましたね。じゃあちょっと聞いた中を一軍に上げますか。宮内くんって、あ、そうだ、宮内くんは超重要人物だからロックしておいて、そうするとちょっと申し訳ないけど、今のところ機構を変えさせていただきますと。ノリノリなんで、一軍ロックと。で、あと野手ですね。野手もちょっと全体的なものを見ましょう。負け担当の負け担当の71っていうのが果てしなく遠く感じるな。そうですね、まあなんかこれといって絶好調という人も2軍にはいないので、まあ、とりあえずこのままいきますか。次のホーム戦あたりで、試合をちょっとやりましょう。碇守君18勝か、佐久間15、13対、じゃなくて12対3。お、高田君のパワーが D に行きそうですね。で、イーグルスか。でも楽天も5位だからね、頑張ってるね。最初の方なんかビリ争いしてた気がするけど、いつの間に上がってきたんだ。じゃあ出番プレーで、おー、ノリノリ T 田中が出て、ノリノリ3人衆だな。赤木くん、炎上王、T 田中。よし、じゃあこれでお願いします。相手ピッチャー則本か。則本もね、すげえいいピッチャーだからね。でもペナントだと能力が上がって、なんかすげえいいピッチャーになったような感じも今思うとするけど。3回の表、これからイーグルスの攻撃に入ります。先頭バッターは DH のゴームズ。球速118だっけ、こっちといえば。コントロール G のスタミナがいいか。まあでも打ちました、抑えてくれてるね。センター方向へ持っていきましたが、オーケーオーケーオーケー、よくやった。これでワンアウト、ランナーはありません。じゃあ6回に行きますと。チャンスは、あ、作れないか。これから後半6回に入ります。この回のトップバッターは、一応まだ今日は田中は投げてますね。カットボールはボール、出た、ゴールドボール第2球おお、いいね。
打ち取ったりゴールドボール。じゃあ9回までいきますか。ちょっと打線の状況が良くないけど、ここだ。サンデーモーリー、サンデーモーリー結構バントしますよね。ここまで2三振といいところがありません。投げました。ここでいいね、いいね、いいね。これ大丈夫だよね。よしよしよし。アウト、送りバントが決まりました。さあここだ、ターニングポイント。さあ決めろ、炎上。投げました。あー、引っ掛けた。ちょっとずれたか。浅い当たり掴んで、これで3アウトになります。惜しかったな。パワフルチャンスを潰し、これはちょっと則本にやられたな。さあいよいよ最終回、バッターは二子神君が投げてますね。投げました。スローカーブはストライク。でも3球手持ちか。そうかそうか。危ない球。さあまあとりあえずここは0点に抑えてもらいたいかな。ここでもう1点取られるとかなり厳しいからね。追い込んで投げました。流し打ち。よしよしよし、切れていきます。ファール。次は5球目。ここで決め球のフォーク。ボール。振ってこないか。2ボール2ストライク。第6球を投げた。さあ、おー、いいね。完全に決めたね今。さあ、あとはチャンスが回ってくるかどうか。回ってこなかった。完封させられたか。4安打貫通。いや、やっぱ則本だね。強いね。いや、今日は完全に則本にやられましたね。13勝か。いや、さすがだ。あ、赤木選手がノリノリじゃなくなっちゃった。結局パリーグっていつ終わるんだ。9月28で終わるのかな。であとセリーグが続いて、うん、じゃああとはちょっと最後の試合の9月28、QVC マリンか。そうですね、まあ、QVC マリンをやって、まあ、ちょっと試合は終了ですね。今20日だから、これ、忘れないようにしないといけないんだよね。ついうっかり、あ、やっちったみたいな。お、柳瀬くん勝った。いいね、4勝か。さすがだな、炎上王16号。近所を抑えてくれたね。ちょっと申し訳ないけどね、近所、不安要素があるからね。よし、ジェフも球速140に近づいてきたな。OK、OK。いや、これ来季結構期待できるんじゃない。ちょっと吉田くん、なんでこんな潰れてる状態なのに。多分マックスが青だよね。オフになってるけど、まあ、別にいいよね、これ上げても。先発に。緊急登板って感じだけど、別に大丈夫だよね。ほら、勝ったし。いいね、金城くんも抑えてくれてるし。しかも3対2っていうね、こういう1点差をね、やっぱり抑えてくれるっていうところが守護神の役目ですからね。3550人、めっちゃ上がったな。連勝だ、連勝でめっちゃ上がってな。本塁打による得点だけで勝利って。いや、俺なるべくスモールベースボールをやりたいんだけどね。おー、球速がここに来て上がってきてるね。9月22だからまだ大丈夫ですね。で、先発は宮内くんと。宮内くんが勝てないな。2対1か。炎上王の肩が上がって、今日も学校で頑張りましょうと。先発は磯地だけど、んー、どうだ。これもちょっと柳瀬くんと変えさせていただきます。んー、負けたか。8対4ってか2回の7点ってあー、ジャックス、お、いいね、ノリノリになった。あーって言っちゃったけどノリノリじゃなくなったのかと思った。ホラーの球速が上がって、全部守りくんもミートが上がりましたと。ジャックスを上げますか。ジャックスはもともと中継ぎでいたのか。一応ロックしよう。で、まあこういうと、あ、そっか、近所をちょっともう抑えてロックする必要はないので、宮内くんは、そっかうちのエースだから一応ロックしておこう。で、ちょっと野手の調子を見ますか。二次寮相変わらず読めないんだけど、この二次寮くんがセカンドか。セカンドで守備 G っていうのかな。パワー C、 代打で出てくるかな。ちょっと江戸川くんと交代しますか。あと絶
五条の人は、まあ、とりあえずいないので、24日ですね。あやっぱり調子いいと DH で二次竜くん出てますね。パワーが C あるんで。じゃあ、オタくんにお任せします。曽根くんが打たれたか。3対2。いや、ここら辺を制するようになると、だいぶ勝率も良くなってくると思うんだけど、みんな FFFFF って。ちょっとこの能力見ると、悲しくなってくるな。で、今日は移動日と。フルサイボーグの球速が上がって、副部長、肩 D。まあ、外野だからね、外野じゃないか。副部長、今何色だった？下の人か。外野だったの。副部長、副部長。副部長は、これどこだ？あー、セカンド、サード、遊撃か。まあ、セカンド、そうですね、肩上げときますか。このまま C は欲しいですね。まあショートとかやった時に備えて、26日だからまだ大丈夫。28ですもんね。タッキーリのやる気が若干ないので、ここはノリノリ聞いた中に任せましょう。ちょっと野手陣の調子が悪いけど、3敗目か。6対0。よしよしよし、順調に上がってますね。で27日、ちょっと采配をもう一回見て、ゆうきくんが絶好調になってますね。捕手か。けいじくんとちょっと変えましょう。まあね、ただ炎上王がねノリノリなんでね、キャッチャーはちょっとノリノリくんはやっぱりそうっすよね、普通に出てきますよね。あーでもゆうきくん外野も守れるからライトで出てるんだけど。よし、じゃあ頼んだぞ。ニコガミくんどこで打たれたんだ。多分リリーフで打たれちゃったんだな。高田くんが第1号来て、全部守りも第2号出てますね。ここら辺が頑張ってくれたけどちょっと踏ん張れなかったか。ローズのミートが E になりそうで、高橋圭も補給がE になりそうと。さあ、そして28日、87ゲーム差か、90ゲーム差まではいかなかったけれども、最後の試合をやっていきましょう。先発イソッチになってるけど申し訳ない、イソッチやる気がない。かといって T 田中はもうさすがに出せないし、柳瀬くんもちょっとスタミナが減ってるから、もともと D だしね。うちのスーパーエース宮内くんを出しますか。最後の試合は頼んだぞ。ジャックスとかスタミナが全然ないな。やっぱ中継ぎでも出るとそれなりに減るんだね。野手陣も調子が落っこってきたな。で、相手のピッチャーは石川か。石川もね、俺のマイライフでは勝ち頭だからね、やっぱり強いピッチャーっすよね。いや、 やっぱりマイライフもやってるからちょろっとは選手覚えてきましたね。まあ、未だにね名前は間違えるけどさて頼むぞ。高田くん、石川はタイピングが B か。外に逃げるスライダーを振らされたっていうやつですかね。今のはドロップカーブ落ちるな。これは、きわどいね。変化球で攻めてきますね。これは、おー、よく見た。ナイスナイスナイス。さあ、ここで、炎上王、ノリノリ炎上王。おー、ドロップカーブで攻めてくるね。すげえな。よっぽど自信持ってんだな。カウント1ボール2ストライク。だって球速も153あるからね、ストレートも。おお、さすがだ。ノリノリ逆転スリーラン。いやー、いいけどめっちゃ点取られたな悲しいことに。最初のバッターボックスはファーストゴロに倒れています。そうか、これは3回表だから、まあ、サンデー毛利のバッティングを見ていきますか。一気に追い込まれて三振男になってるけど、あ、際どいね。バットが折れちゃったよ、サンデー毛利
うちのチームはあれだからね、バットは自分で調達してもらわないとお金ないからね。じゃあ6回までいきますか。チャンスは作れず1点取られたか。またまた3でモーリーか。バット新しいの用意したんだな。てかバットみんな何本持ってんだろう、プロ野球って。まあ1本だけだったらさすがに折れた時どうしようもないんで、今サンデーモーリーは多分予備のバットを出したっていう感じですよね。投げました。内角ボール、カウントはワンボールワンストライクです。さて松潤が出てくれればな。走力 B あるからね、最悪走ってくれるのかどうかわかんないけど、打ちました。ちょっとだけ今ライト落下点に入りました。遅れましたね。ライト方向へ持っていきましたが清田取りました。これで2アウト。あ、英国紳士。まあでもちょっと9回までいきましょう。今日はセカンドゴロとショートへの併殺高い。石川、おー、右の増田さんだ。さあここのアタックポイントは全部守り。投げた、いいね、打ちました。初球打ち。あーでもこれはちょっとセンターに上がっちゃったか。これで2アウト、ランナーは1塁2塁。次はあれ増田さんが降板して龍王くんですね、アベレージヒッターの。外角高め見送ってストライク。いきなり153キロ。投げた。いやー早いね、150キロ超えてくるとやっぱりなかなか手が出せないかな。あ、これは、おー、緩急だ。完全に緩急っすね。スローカーブ、おー、おいおいおい。最後の試合、ボロボロだな。高田くんの勇姿だけ見て。スローカーブ、見送ってストライク。さあ、次の投球。投げた。フォーク。あ、これは？あ、切れたか。第3球を。投げました。もう。スローカーブがだいたい110キロで、速球が153キロだから40キロくらい差があるのか。それタイミング取れないよね。ここで悲しく終わってしまうのかな。うん、終わっちゃったね。石川6回3失点。あーでもまあ3点は取ったのか。清田さんだな。4打点、4打点4打点もしたんだ。15到達と。さて、じゃあ最後ちょっと炎上王が頑張ってくれたのでペナントレース終了8位。悲しい。いやでも来年はもうちょっと期待できて、やっぱりね、こう年を重ねるごとに良くなっていきそうな雰囲気はありますよね。記録出自白で、あ、またまた連打しちゃったよ。アイテムでもうこれしかないよ。買えるお金もないしね。まあ補給あげますか。炎上11。一応日程の方はここら辺は多分そのまま進んでも大丈夫だよね。なんかそのままオフシーズンに行っても嫌だから日本シリーズ手前までちょっと普通に行きます。もうこれはちょっと日程表を飛ばしちゃっていいかな。そうか、これでやれば確実か。ちょっと待って。ここでいいんですよね、ここで。ここまで早送りをして、今シーズンは終了にしましょう。まあ、一応これでも能力上がってるのが見えないけど。よくわからないけれども、サクセスチーム強えなっていう。めちゃくちゃ強えな。おお、おお、おいー、なんだこれは。おお、マジか。ちょっと待って、これは一定期間が経つと壊れちゃうのかな。一気に全部壊れたってことは多分同じタイミングで買ってますもんね。いや、ここに来て大出費だな。大丈夫だよね。58,000円。すっげえ金使ったな。もういいや、もうシーズン終わったし。で、次回はちょっとオフシーズンをやっていきます。で、次が3年目になるんで、
ちょっと戦力の補強というか、まあ、入れ替えもやります今回は。基本的には、1ポジション1名ずつちょっと、入れ替えたいと思います。ファースト1人、セカンド1人、サード1人、ショート1人、キャッチャー1人で外野1人でピッチャーはちょっと全体で1人、入れ替えたいので、まあ、この動画のコメント欄に、まあ、またパスワードとパワーナンバーだっけ書いていただければ、まあ、ちょっと能力等を見て精査させていただきます。なので、まあ、ちょっと最初にごめんなさいするのは消えていく人が、いるということと、まあ、各ポジションで1人ずつなので、まあ、採用されないちょっと人たちも、まあ、結構出てきそうな感じはしますけれども、またコメント欄のところに、パワーナンバー等ですね書いていただければ、また見ますので、よろしくお願いいたします。ということで、今回シーズンが終了して、88ゲーム差ですねちょっと負け担当がまだ治療中。あれ矢部海が対談って書いてあるんだけど、どういうことこれ何勝手に対談したの。そうか、ちょっとこのシステムがよくわかんないけど、矢部海がいなくなっちゃったみたいですね。じゃあちょっと矢部海いなくなっちゃったみたいなんで、なぜかわかんないけど、まあ、矢部海のところも、まあ、補充しますかね。というところで、じゃあ、今回は終了したいと思います。じゃあ次回は、オフシーズン、やっていきますので、また次回もご視聴よろしくお願いいたします。